はい、これはですね、何が出るかな、何が出るかな、ダンサーちゃん、ダンサーちゃん、ダンサーちゃん、そして、はい、ああ、やっとドキドキしましたでしょ。同じもんが出てこない、出てきたら嫌だなと思ったんだけど、こういうもの、同じものはダブりたくないのでね。できるだけ同じものは買いたくなかったので、同じものじゃないのがいいなと思ってね。わたっこなんとかってのが出たんですよ、さっきはね。ですからもう同じもの出ないでくれよ、という感じだったので、ああ、よかった。違うものが出た。だいたいこういうのはね、箱を振った時になんか重たいものがあるとね、だいたい決まってんですよ。軽いもんと重たいものって。で、そうすると、あ、これ、多分、これじゃねみたいなのがあったりするものってあると思うんで、その中で、同じやつがダブると、ほんと嫌なんですよ。で、それが同じものじゃなくて良かったと言った喜びですね。で、これは、同じようにやっぱりさ、あ、多少ちょっとこれ違うんだね、木の台じゃないかもね。ほら、こっちの木の台座は花が咲いてんだけど、こっちの木の台座は草だもんね。違うんだよ、これ。で、こうやって穴に、こうやってはめていけばいいんですよ。で、こうやって、よいしょ、こうやって。よいしょ、ほら、できた。はい、はめていきました。この人は何ですかね、こんな。あっちゃもんだっけ、あっちゃもんっていう人みたいですね。これも私ゲームやってるけど見たことないですね、これまだ。多分最近のポケモンだからもうサトシがほら顔が変わったじゃない？いや、それ以降のものだと思うけど、もうそれでも10年ちょっと前か。なので、それ以降かな。今もポケモンとかだ、ギネスブックに載るぐらいですから、すごいたくさんの数がいて、聞いた話が1000種類ぐらいいるって話らしいですよね。進化したものとかそういったものを合わせると。だからすごい数がいるんで、1000匹も集めるとね、そんなに、まあ私の場合集めようと思ったら多分できると思うんですけど、そんなにいるとですね、大変ですよね。ですから、大変なことになりそうなんですが、これはアチャモという人らしいですね。これはほら、モンゴルでも多分手に入るかなと思うんで、ないで説明は、しないかなと思うんですよ。さっきのその木の葉っぱみたいな、葉っぱみたいなですね。だから、綿っこみたいな。あれもやっぱり多分出てくる、モンコレで多分出てくるのかなと思うので、出てきてるかもしれないので、あれ、今それは言わない方がいいかなと思ったんですけど、このアチャモってのもなかなか可愛らしいですね。やっぱポケモンってのはほら、男女共通でね、なってるところがいいですよね。昔はほら男らしさは男の子らしくしなきゃいけねえとか、女の子は女の子らしくしなきゃいけねえなんてね、昭和から90年代ぐらいまでの時代は言われてたけど、ある意味こういうポケモンっていうのが出てきた98年ぐらいかな、最初に。で、20年もう経ちますけど、が出てきてから、ある意味その男の子らしくしなきゃいけない、女の子らしくっていうのを良い意味でぶち壊したんですよね。ああいう良い意味でぶち壊した、作品ってのがいいんですよ。だから、
結局ポケモンが出てきたことによって男の子にも可愛がられるし女の子にも可愛がってもらえる。だいたいほら今までのこういう系なねものが出てくる以前何だっけと、女の子ならセーラームーンなら女の子が多いし、ね、キャプテン翼とかああいう男の子向けに男の子に扱ったら男の子が圧倒的にデジモンとかね多いし、そこでまあ女の子っていうのは女の子でも男の子でも関係なく両方可愛がってもらえると、でそれで仲良くできるよっていう風な、そういう風なものってなかったですからね。でそれがきっかけはポケモンで、ポケモンから今度デジモンとか、あとはモンコレって言ったかな、モンコレとかモンスターファームなんて昔ありましたけど、ああいったものまで広がってったんですよね。だからこのポケモンってやっぱり偉大ですよね。うん、やっぱり私はピカチュウとかやっぱりポケモンにやっぱり呼ばれてるんだろうな。だってこの前ポケモンのトミカのセットがもう20年ぐらい近く前のものなんだけど、あれがセットで1000いくらだったって安く手に入ったんですよ。本来だったら1000円も2000円もで、2000円も出したって手に入んないもんなんですよ。で、それが、きちんと状態も良くて、全部揃ってたんで、少しちょっと子供が遊んだかなってぐらいのやつで。でも、そんな安く売ってるもんなかったから、まあ、それをすぐ買ったんですよ。で、そういうことがあったでしょ。で、ピーちゃんとかあって、で、そのゲーム実況っていうのも、まあ最近ちょっとやってないですけど、まあそれがあったでしょ。だからそれ、そういうことがやっぱり重なってるんじゃないかなと思うんですよ。なぜならこれのポケモンセンターに行く前に、きっかけっていうかその前にですね、まあ前々から気になるは気になってたんだけど、その前にリサイクルショップ行ったら、いやこれどう見ても限定品だろうなっていうのがあったんですよ、ポケモンのやつで。で、それが100円っていう値段で売られてたから、ダメだろ100円で売っちゃうみたいなね。で、それですぐ買ったんですよ。うん。で、そしたらポケモンセンターに行ったら、多分あれポケモンセンターにしかいないんじゃないかな。モンゴルのやつでトレーナーの、キャラクターなんかが結構4、5人ぐらいいたのかな。で、トレーナーのキャラクターっているんだなと思って。で、トレーナーのキャラクターってほら、なんていうの？普通のスーパーとかそういったところにモンコレは売ってるけど、そこでも見たことがなかったから、あ、これきっとあれだろうな、ポケモンセンターでおそらくそういうようなところの限定かなんかのところで売ってるのかなと。そういったところに来る人じゃないと売ってないのかなと思ったね。で、それで、まあ、その、ポケモントレーナーの一番の主人公っていうのかな。まあ、それを買ってきたんですが、まあやっぱり呼ばれてたんだろうなと思います。うん。以前に対してもポケモンのニカっていうかね。まあ一番最初にポケモンのやつで買ったのが何だったの？トミカのやつで、ポケモンバスってやつ。それこそほら、まだサトシとかが顔が変わる前。だから一番初期の頃だよね。まだミュウとかがいた頃の、騒がれ始めた頃の時代かな。ピカチュウとかがまだ初期のやつが。で、その時に通常版として当時売られていたトミカのポケモンバスっていうのがあって、それが買ったのがきっかけだったのがね、一番初めに買ったの。うん。で、最近ですよね、近年になって、ポケモンのやつがたくさん、たくさんというか、まあ、徐々に手に入るようになったの。だから、これらなんかもやっぱりいいですよね。だから、これもやっぱり、なんていうの、店によっては手に入る、グッズとか扱ってる店では手に入るかもしれないけど、こういったのってほら、なかなかオーナーの元に買われると手放さないからね。だから、これはなかなかいいなと。だから、これもやっぱり、そのうち値段は上がってくるかなと思います。どうもありがとうございます。